この男はダイエットに成功してから彼女を疎ましく思うようになった。さらに会社の女同僚に好意を抱くようになった。彼女が妊娠しても、仕事が忙しいふりをして彼女に付き添わなかった。その代わり、会社の女同僚と過ごしていた。湘北は毎日帰宅するとすぐに横になって寝てしまい、ドーンの気持ちを全く考えなかった。彼はドーンと会話すらしなかった。二人の記念日ですら、適当に済ませようとした。ドーンが買い物している間に、彼は彼女を置いて勝手に行ってしまった。二人はまるで見知らぬ人のように前後に歩いていた。湘北は自分が悪いとは少しも思っていなかった。それどころか、ドーンにネットで会えばよかったのにと文句を言った。 나 만나는 게 피곤해? 왜 그래? 내가 너 만나는 게 피곤한 게 아니라 오빠가 요새 일이 많아서 그래, 진짜로. 오빠 나도 일 많고 나도 너무너무 피곤해. 그래도 난 오빠랑 같이 있고 싶고 오빠랑 보낸 시간이 특별했으면 좋겠고 우리가 더 사랑했으면 해서 온 거지. 내가 여기 뭘 살려고 왔겠어. だが湘北はドーンの不満に全く気に留めなかった。 미안해. 彼は彼女が本気で怒っていることにも気づかなかった。食事にでも連れて行けば自然と機嫌が治ると思っていた。ところがド 아니 왜 ーン 그래? の言葉に何も言い返せなくなってしまった。 배가 湘 고파서 北のう 그래? んざりした 아니면 態度を 시간 見て 때우려고 그러는 ドー 거야? ンは彼がもう自分を愛していないと感じた。 울지 말자, 우리 예쁜 고양이. 응? 驚いたことに湘北は女同僚の名前を口にした。ドーンはすぐに彼を突き放し、信じられないという目で見つめ、ド 고양이가 ーンは 누구야? 湘北にポヨンって誰なのと問い詰めた。湘北はただの会社の同僚だよと嘘をついた。だがドーンは信じなかった。 직장 동료야. 너는 직장 동료한테 우리 이쁜 보영이라고 하냐? 뭐야, 지금 의심하는 거야? 진짜 아무 사이도 아니야. 왜 그래? 내가 뭐 바람이라도 폈다는 거야, 지금? 나 그런 말 한 적 없는데. 네 표정이 지금 의심하는 것 같아서 그래. 二人の口論はどんどん激しくなっていった。そして湘北の態度はますますドーンの疑 내가 念を 지금 強めた。 억지 부렸어? 最終的に二人は険悪なまま別れ、湘北は運を途中に残して一人で去ってしまった。